子供の未来を作る家、コスモホーム。はい、皆さんこんにちは、コスモホーム代表の鈴木です。いつも YouTube 見ていただきましてありがとうございます。今日はですね、家づくりで大切なことって何っていうことについて、私の方から、皆様に、メッセージしたいと思います。そもそもですね、家づくりって何なので、大切なことって何なのっていうことなんですけど、まあ、それはですね、私がこう今まで育ってきた環境の中でこう出来上がってきたっていうこともあるので、ちょっと私の、その過去に振り返ってですね、なんで自分がこの仕事に就いたのかっていうことを、そこからのルーツもありますから、ちょっと話をさせていただきたいと思います。と、まあ、私の父親がですね、工務店をこう立ち上げてですね、この、家づくりを始めたのが、40歳の時なんですね。お袖の出発で、私はそこの長男として生まれましてね。で、親父の、うちの父親の仕事をずっとこう、見てたわけなんですね。ある時は、まあ、私は小学校3年生の時だったと思うんですけども、自分の部屋に、本棚が欲しいということを、うちの父親に話したら、自分で設計しろって言われました。自分でメジャーとかね、スケールとかで自分で測ってですね、何を置くのかっていう形で、高さが1800、横も1800、だいたい畳2畳ですね、まあ、1坪ぐらいの大きさの本棚を自分で設計したことが、始まりですね。で、それをですね、自分の書いた図面を父親に渡したら、大工さんに作っていただきまして、そのまんま、私が設計したまんま、自分の部屋に本棚が設置されたっていう経験があります。生まれて初めて自分の家の本棚を自分で設計したっていう経験を、小学校3年の時にですね、実は経験しまして、なんかものづくりってすごく楽しいなって実は思ったのが、なんかすごく自分の中で衝撃があったことを思い出してますね。まあ、そこからですね、何か自分の部屋がこう変わっていくこと、それがすごく楽しくなりまして、小学校の時でも自分の部屋の照明器具を外してですね、位置を変えたりとか、勝手に棚をつけたりとか、なんか自分の部屋を自分でなんかリフォームしてたような経験があります。まあ、そういう、自分の幼少期の育ち方みたいなものがですね、すごく自分の部屋を楽しくできるっていうことの、ワクワク感であったりとか、なんか夢を自分のように自分が考えた通り作れるみたいなことの経験をしたので、少しやっぱりこの住宅、家づくりってことに対して興味が湧き始めました。で、それでですね、やっぱりそういう学校もですね、当然進学もそういう建築の方に行きまして、だんだんその父親がやってたことに対してすごく関心を持ってですね、建築の業界に入っていったっていう経緯があります。本当に、ね、幼少期の時に自分は何やったかって言ったら、本当に絵を描くことが好きだったり、工作が好きだったり、いろんな経験を実はその時にしたっていうことがすごく大きなことであって、まあ、ちょうど小学校の時でもですね、まあ、中に捨てられて、建築現場に行ったりとかですね、そういう経験もありました。屋根に登ったりとかですね、まあ、それは自分の家の屋根なんですけどね、とにかくね、建物の隅から隅まで、まあ、建物ってこう屋根があるとこう小屋組って言って、小屋裏っていう空間があるんですけども、そこも実は押し入れのですね、天井を外したらこう登れるようになってまして、そこも自分で入ってですね、こう探検したみたいな、あ、断熱材がこう入ってるなみたいなことを踏まえてですね、実はいろんなことを自分で小学校の時に学んだ経験があります。まあ、そのような幼少期に自分が何やったのかって実は楽しかったんですね。その家の中で楽しいことをやってきたっていうことがあってですね、それが自分にとっての暮らしの楽しさだったんですね。それをやっぱり、自分の仕事として、父親の仕事を見ながら建築の業界に入っていったっていうのが、私が本当になんか家づくりって楽しいなと思ったきっかけにもなりましたね。はい、で、高校と専門学校と、学んできながらですね、社会人として、まあ、修行に出たわけなんですけども、修行先っていうのは、地域のゼネコン、中小のゼネコンの会社に入りましてね、マンションとか学校建築とかですね、もうコンクリートの2階建て、3階建て、6階建てみたいなものですね、そういうような大型物件の現場監督として、自分がそこに携わってきました。まあ、そういうことを踏まえて、実は、私が、24歳の時に、うちの父親がやってる家業の方に自分は、修行してた、ゼネコンを辞めてですね、家業の方に移って、コスモホームに入ったというきっかけがあります。
で、戻ってから私何やったかって言いますと、うちの父親にですね、釘袋って言って釘があの入る袋があって腰にこう巻いてですね、釘袋と弦の金槌とですね、それを渡されまして、現場に行ってこいって言われましてですね、まあ、要は何をやらされたのかって言ったら、大工さんと一緒に家を建てろということを言われましてですね、建て方って言いまして、こう骨組みから作ることを一緒になってこうやった覚えがあります。多分2軒か3軒ぐらい一緒になって大工さんと、現場で、自分でこう叩いてですね、家を作ったっていう経験がありますね。ですから大工さんがどういうふうな動きをしているのか、どういうことをやるのかっていうことを、まあ、入った瞬間からですね、いろんなことを学ばせていただいたっていうことですね。そこから現場監督の道に入りまして、家づくりっていうものをしっかりと自分で施工管理しながらですね、すごくやっぱりこう管理のもとにおいてですね、いい家をしっかり作っていこうということをやらさせていただいた経験があります。でですね、そういうことをやっていくとですね、これから仕事を取らなきゃいけないということもあるもんですから、私があの社内においても営業っていう人がいなかったので、父親が営業やってたので、父親と一緒に営業をやろうということで、そこからは営業の仕事に入ってですね、お客様とこう向き合ってですね、一生懸命こうお客様の要望を聞きながらですね、営業の活動をやってたっていうことがあります。もう本当にですね、最初どうやっていいか分かんないもんですからね、とにかく、お客様の要望を聞いたり、自分の父親が話していることをよく聞いて、何を話したらいいのかっていうことを勉強したりですね、とにかく、お客様の希望とか願望とかと引き出すことができなかったんですね、だけどやっぱり家づくりってすごく大変で、難しいんですけど、お客様にとってはすごく楽しみになってるっていうことはすごくよく分かりまして、だんだん営業の楽しさも分かりまして、営業の醍醐味、まあそれはお客様と一緒になって家づくりができるっていうことにすごく自分が合ってるなっていうこともありまして、本当にたくさんのお客様とつながることができました。でしばらくするとですね、こう仕事は取るんですけど、家づくりの形、要は建物の形っていうものがやっぱりこうなかなかマンネリじゃないですけどね、やっぱりこうもっともっといい建物を建てたいなっていうふうにだんだん自分が営業しながらですね、こう感じてくるわけなので、ここで私がやり始めたのは、もっと設計の勉強しなきゃいけないよなっていうことを自分がこう気づいたんですね。で設計ってどうやるんだろうかということで、実はその時にいろんな工務店さんとのつながりがありましたので、とにかく全国の工務店さんの家づくりの勉強をしにですね、いろんな地域に行ってですね、建物を見に行ったこともありますし、建築家の設計スクールとかですね、そういうことも踏まえてですね、そういう勉強会にたくさん参加させていただきました。でやっぱり設計って家づくりはすごく変わるんですよね。自分にとってこれが正しいと思ってもですね、いい建物を見ると、あ、こっちの方がもっといいのかもしれないなっていうことに気づくわけですね。そうするとこの設計の勉強をちゃんとしないと、やっぱりいい家づくりできないなっていうことがあってですね、設計って何だろうなっていうことをすごく自分の中でこう自問自答した時があります。とにかくあの全国の工務店を回ってですね、自分の好きな建物を建っている工務店には特に、年間何回もお邪魔させていただいて設計の勉強をさせていただいたことがあります。そして自分が建てたい家、自分がこんなに建てたいなっていうものをやっぱり作れるようにしたいと思ってですね、そっちの方の勉強をしっかりして、コスモホームのある意味スタイル、コスモスタイルっていう、コスモホーム独自のやっぱり考え方、そして家づくりのスタイルっていうものがだんだん形になってきました。それが今のコスモホームの基本的な家づくりのスタイルになっています。でそういう勉強をこうしていくとですね、やっぱり家づくりって何だろうということは、家を作ることじゃなくてやっぱ暮らしを作るってことにこうつながってくるわけですね。で暮らしを作ることってどういうことかっていうと、やっぱりそこで人が暮らして、まあ特にお子さん、小さなお子さんがいればですね、家の中でこう育つ過程でそのお子さんの人格とかですね、考え方とか成長ってすごくこう上がるわけなんですね。まあそういう器の中でやっぱりどういう暮らしが大事なのかっていうことが、やっぱり自分の中で自分の経験も通してですね、すごく、あ、私も幼少期の時の自分の、家の中の暮らし方、先ほど言ったように自分の部屋を自分でリフォームしてたぐらいですから、もうとにかく楽しくてですね、自分のこう、城じゃないですけども、
本当に自分子供部屋があるんですけど、子供部屋が本当に自由にできたっていう経験を通して、同じようにやっぱり暮らしって楽しくなきゃいけないよなっていうことにこう行き着いたってことですね。でやっぱり私はよく、いろんな勉強会で言うんですけども、家に価値はないと、暮らしに価値はあるんだと。だからどんな暮らしがしたいのかが大事であって、その暮らしがちゃんとできるような家づくりこそ本当に満足いく家づくりにつながるかなと思っております。そういう家をしっかり建てていくと、やっぱり長く自分たちがちゃんと住めるような家になっていくんだろうなと思いますね。まあそれとこれからの家づくりって何だろうなって言ったら、まあとにかくその家っていうのは、例えば20年30年経つとですね、もう世代が変わって建て替えが起きたりとかっていうことが、実際に起きてる、現況もあるんですけども、やっぱり家ってやっぱり40年50年60年と長くずっと使い続けるだけの基本的な考え方であったり、設計の仕方、施工の仕方って大事かなと思っておりますので、本当に設計の考え方ってすごく大事だと思うし、奥が深いなって今でも思っております。一人一人の家族がそこで豊かに暮らすためにはどうしたらいいのか、そこがあのコスモームはすごく大事にしているところですね。で今回ですね、それって実際どういうことなのかっていうことを、実際に、このできた、一つの冊子があるんですけど、写真集を通してここの中に、大切なことって、設計で大切なことは何ですかっていうことを踏まえてこうまとめたことがあります。一つはですね、敷地を読む。どんな建物を建てるにしても敷地がありますので、その敷地の環境ですね、日がちゃんと入って風通しが良くてですね、で前の環境がやっぱりこの建て替えが起きたいろんなことがあってもですね、そういうことを分かった上で対処できるようなこととか、この敷地が持っている可能性をしっかり読んでいくっていうことですね。その時にですね、窓の役割、当然窓っていうのは必ず家づくりには必要なので、この窓一つ一つとってもですね、大きさがあると思いますね。大きな窓で明るく、そして眺望が良かったりですね、外と中をつなぐようなやっぱり装置として、窓の役割大事かなと思います。そしてその次にですね、空間の力、家づくりで大事なのは空間をどうやってつなげていくのか、小さな土地でも空間のつなぎ方で広く感じたりですね、大きくなくても小さな家でも空間が伸びやかにこう広がっていくっていうこともすごく大事かなと思っております。そして次にですね、居心地のいい場所ってありますね。でこの居心地のいい場所っていうのは、どんな家でも居心地いいところっていうのは必ずこう作っていくことが大事かなと思います。それは家族一人一人にとって居心地の良さって違ってくると思いますね。私が幼少期の時に自分の部屋がすごく居心地良かったっていうのは、実は自分の世界観が自分の部屋にあったっていうことだと思います。家族一人一人に世界観があり、そういう居心地のいい場所を作っていくことが大事かなと思います。そして次にですね、家事を楽しくってあります。この家事を楽しくっていうのは、衣食住の食、食事っていうのはすごく人間が健康に、豊かにやっぱりこう楽しむ場所だとしてね、家事のやっぱり重大さっていうのはあると思いますね。そこで食事のこととかですね、やっぱ炊事洗濯、いろんなその家事動線ってありますね。で家事っていうのは今はその奥様が一人でやることじゃなくて、家族でやったりとかご主人がやったりとかって、いろんな人がこう食に対していろんなこだわりがあったり、まあ、時間今忙しい時間になってきましたので、そういう時間のことに対して、家事の分担とかですね、こう台所に立つっていう時間っていうのは毎日あることで、長い時間立つこともありますから、やっぱそこってすごく大事なのかなと思いますから、そういうことの重要性。そして最後にですね、雑木林に住むって書いてあります。これはどういうことかと言いますと、やっぱり建物っていうのは、建物周りにですね、緑を植えるっていうことですね。植栽植えたりとか、植栽植えなくても窓の外に山が見えたりとか、隣の庭が見えたりとか、公園が見えたりとか、いろんな眺望とか景色ってあると思うんですね。雑木林に住むっていうのは、できれば自分の周りに緑、自分の敷地ですね、敷地に緑を植えて、何か窓の外には緑が見えるような、道路から見たらなんか雑木林の中にこう立ってるような、そういう感覚ですね。それっていうのは非常に自然と一体化して住むってことになります。やはり暮らしっていうのは、四季を通してですね、四季を感じながらそれを楽しむってこともありますし、必ず朝日がね昇れば必ず日は落ちて夜になりますよね。
また翌日には朝日がこう上がってくるわけなので、ちゃんとした日の流れとか角度とかっていうこともちゃんと考えていけばいいし、当然雨が降ったり雪が降ったりということもありますから、そういうことを踏まえてこの6つの要、設計にはこの6つの要をちゃんと考えて家づくりした方がいいよっていうことをまとめました。これがやっぱり、コスモホームがこういう家づくりをずっとしてきまして、大切なこととして一つの設計の要として今こうまとめたものですね。本当にね、暮らしってすごく大事なので、私自身もこうなんでこの仕事をしてるのかなっていうことは、やっぱりコスモホームの、経営理念がありましてね、実はその経営理念っていうのは子どもの未来を作るという経営理念になってます。で、家づくりのこう本質的なことで言うと、まあ、家族で楽しく暮らすとかですね、豊かな暮らしもあるし、心地いい暮らし、そして、なんか、今まで狭かった広いような暮らしがしたいから家建てるんだっていうのもあるんですけども、私は本当に深く考えましたね。で、やっぱ子供って家の中でどう育つのかっていうのはすごく大事なことになりますから、子供がこの家づくり、そして暮らしを通してどういうふうにこれから生きて成長していくのかって、でその家づくりそのものが子どもの未来を作っていくと、私も当然、幼少期の時に自分の家で父親からに頼んだ本棚を作ったりとか、いろんな経験したことが今すごく役に立ってます。その幼少期の家づくりの暮らしが本当に子どもの未来がどう変わっていくのかっていうぐらいですね、この、家の中で暮らすっていうことの価値っていうのは、その幼少期のお子さんのこの暮らし方に現れるんではないかなと思いますね。これがやっぱりこう木に囲まれた家であったり、建物とガレージのつながりであったり、離れのつながりであったり、デッキで何するのかっていうことの一つのイベントの仕方であったり、室内の仕方であったりっていうことも踏まえてですね、本当に子どもがどういうふうに育っていくのかっていうことで、お父さんお母さんも親としてですね、成長するということもありますから、やっぱり家族がそこでどういうふうな成長を成し遂げていくのかということが家づくりの本質として大切なことではないかなと思っております。まあ、そのようにしてね、自分が今までこう経験してきたこと、まあ、私も父親がもう、亡くなっていないんですけども、私が22歳の時に実は自分で設計した家があるんですね。31年ぐらい前かな、前に設計した家があります。実はその家に今住んでるんですけど、その時に初めて設計した家っていうのは自分で一生懸命考えましたね。だけどその家がすごく今では、あ、その時一生懸命作った家としてやっぱりちゃんとした形になってるし、すごく自分で楽しいなって今こう30年経っても思えるような感じで暮らしてます。本当に家っていうのは本当に一生懸命建てて、一生懸命自分の思いが詰まったものっていうのは30年経ってもですね、40年経っても50年経っても、まあ、私まだまだ人生ありますので、60年70年とですね、その家に住みたいなと思ってますし、そういうような家づくりがとても大切かなと思っております。家づくりで大切なことっていうのは、やっぱり暮らしをどう作るのか、それは家族の生き方であり子どもの未来を作るっていうことと、それを作るためのキーワードとして、設計には6つの要がありますよっていうことを今回、まとめてちょっとお話しさせていただきました。ぜひですね、この冊子ありますので、お問い合わせくだされば差し上げるようにしてますので、ぜひどんどんね、お問い合わせください。はい、家づくりって本当に楽しいことで、人生で大きな買い物だと思いますので、本当に後悔しないように、そのためにはしっかりとした私たちのような建てる業者さんと皆さんお客様とのこの関係はがすごく大事だと思いますので、そこではしっかり自分がどういう暮らしがしたいのか、将来どのようにしたいのかということをしっかり話すことが大事だと思いますので、お会いしてですね、話していきたいなと思ってますし、そこからがいい家のスタートになるんじゃないかなと思います。いろんな資料もありますから、ぜひね、お問い合わせください。またチャンネル登録の方も合わせてよろしくお願いします。また皆さんとお会いできることを楽しみにしています。ありがとうございました。